本日3月16日、北陸新幹線は小松駅、加賀温泉駅を含みます石川県内全線が開業し、福井県敦賀駅まで延伸いたしました。さて、令和6年1月1日に発生しました能登半島地震では多くの方が被災されました。今からご紹介する皆さんも今回の地震で特に大きな被害を受けた地域の一つである輪島市名舟町の御陣乗太鼓保存会の皆様です。太鼓の音に復興への願いを込めた演奏をお聴きください。それではお願いいたします。
奥能登を代表する伝統芸能御陣乗太鼓でした。ご披露いただきましたのは御陣乗太鼓保存会の皆様です。ありがとうございました。さて、御陣乗太鼓は1576年、越後の武将上杉謙信は能登の居城七尾城を攻略し、その余生を買って名舟村へ攻めてきました。狩猟に用いる槍以外武器らしきを持たない名舟村の人たちは、村の古老の知恵者の指示に従って幹の皮を剥いで雌花をつけ仮面を作り、頭に海藻をつけ、野因に乗じて海藻の髪を振り乱しながら太鼓を打ち鳴らし、上杉勢に攻め入ったそうです。上杉勢は思いもよらぬ化け物の野襲に恐れおののき退散したと言われております。現在、石川県指定無形文化財に指定されております。輪島市名舟地区は今回の能登半島地震において一時孤立集落になるなど大変被害を受けた地域の一つであり、保存会の皆さんの多くが町からの避難を余儀なくされました。舞台はもちろん練習もままならない環境でしたが、輪島の誇りである御陣乗太鼓の音を再び響かせることで能登に勇気と元気を与えたいと、本日の石川県内全線開業のために稽古を再開されておられました。今後のご活躍を心からお祈りしております。御陣乗太鼓保存会の皆様でした。ありがとうございました。